今日も僕は選ばれなかったにゃ。朝からドキドキしてたにゃ。ケージの外から優しい声が聞こえたら、もしかしてって胸がギュッとなるにゃ。他の子は次々に抱っこされて名前を呼ばれて連れて行かれるのに、僕の前だけ足が止まらないんだにゃ。僕何か悪いところあるのかにゃ。もっと可愛く泣けばよかったかにゃ。必死に尻尾を振ってみても、気づいてもらえない日があるんだにゃ。扉が静かに閉まった時、今日もまた一人なんだって思ったにゃ。でもね、スタックさんがそっと撫でてくれたにゃ。大丈夫、あなたにもきっと家族ができるよって言ってるみたいだったにゃ。だから僕は諦めないにゃ。いつかきっと僕を見つけてくれる人がいるって信じてるにゃ。その日まで、ここでちゃんと待ってるにゃ。